どの大学にもその校風を形作るスタイルがある。ここは京都府立大学。開学127年という伝統があり、文学部、公共政策学部、生命環境学部の3つからなる大学です。この大学独自のスタイルとは。まずは学長に話を聞いてみます。あ、はい、おはようございます。学長がいらっしゃると聞いてきたんですけども、はいはい、ええ、あ、一応僕が学長ですけども、はい、塚本学長です。あ、そうです、塚本です。よろしくお願いいたします。お願いします。長靴にジーンズ、そしてパーカーというラフないでたちのこの人こそ、京都府立大学学長、塚本康弘さん。ここはね、僕がやってるダチョウの研究のこの施設なんですけどもね、僕はこのダチョウさんに取り憑かれて25年経ちますけどもね、はい、まあ、地球で一番大きな鳥類ですね。非常にワイルドな動物ではありますけどもね、非常に可愛いっちゃ可愛いですね。可愛いらしい。まあ、ダチョウって非常に免疫力がすごいんですね。で、卵から抗体を取り出すという、そういう方法を僕らが開発しまして、コロナウイルスに対する抗体をダチョウさんがいっぱい作ってくれまして、そのコロナウイルスをね、まあ、実際やっつけてくれたりとか、大量に抗体作れますんでね、マスクとかスプレーとかね、いろんなものに使いますんで。ダチョウを愛し、ダチョウに愛された塚本学長。学長になって3年、これはちょっと怒って、より多くの人に京都府立大学を知ってもらいたいという思いがあります。そこで今回は自ら京都府立大学独自のスタイルを紹介してもらいます。この大学ならではの魅力を伝えようと、塚本学長はある秘策を考えていました。それがドローンです。いい感じですね。空から大学を見ると、恵まれた学びの環境がわかるといいます。うちトンビがね、結構飛んでるんですけど、トンビの目になってどういうふうに見えてるかという、はい、そこでなんかこの北山のゾーンっていいなというのが分かっていただけたら、はい、だからドローンという選択を、はい、させていただいた次第ですね。もう YouTube とかね、いろんなもの、 TikTok とかありますし、やっぱり映像というのが一番分かりやすいかなと思いますね。京都府立大学があるのは北山エリア。東に比叡山を望み、すぐそばには大文字焼きで有名な大文字山、さらに平安神宮に鴨川を越えると郷土御所も見えます。世界遺産の二条城も。豊かな自然と貴重な文化財に囲まれた場所にあるんですね。続いては大学の施設を撮影。こちらのモダンな建物は歴祭館。6年前にできたばかりで、文学部や図書館が入っており、一般の方も利用できるそうです。図書館にはおよそ22万冊の蔵書があり、学生の実習の場としても人気の施設。その隣にあるのは稲森記念会館。こちらも9年前にできた比較的新しい建物で、府立医科大学、京都工芸繊維大学の学生と一緒に講義を受ける場所です。で、向こう側が植物園になるんですね。はい、はい、上がりましょうか。上がりましょうか。はい、はい、それは、それは右ですね。大学に隣接する木立の先にあるのは、なんと広大な植物園。こちら
京都府立植物園は大学の隣に位置し、およそ1万2000種類もの植物が生息。学生は無料で利用可能。撮影時期は冬でしたが、春はもっと綺麗なんでしょうね。学生さん響きました？はい、響きました。知らんけど。いや、すごい。いや、知らんけど言わんで。続いて、ぜひ紹介したい若手教授がいるということで研究室を訪ねました。あ、岩崎先生って言い張ります？はい。あ、どうもどうも、塚本ですけども、よろしくお願いします。はい、大学の、どんな研究をしているんでしょうか？で、僕たちは食欲の研究とかしてるんですけど、そうすると脳がその食欲のセンターですので、今顕微鏡観察をしているというような、食欲の研究ですか。ただ僕がこんな格好なんで、はい、今研究中です。ちょっとこういうところが出たり出てなかったり。あの、それ今言おう思ってたところなんです。さっき言うでしょ、もだな。京都府立大学では、個性豊かな教員によるハイレベルな研究が数多く行われています。まあ、気象灯っていうのに最近注目してまして、この気象灯のアルロースっていうのが、満腹感を強く増強するっていう効果があることが分かったんですね。ではこれ、お腹空かしてるんで、餌与えたらバッと食べるんですよ。実験を見せてもらいましょう。この気象灯をお腹を空かせたマウスの片方にだけ与えます。気象灯を注射器で投与し、その状態で餌を2匹ともに与えます。すると、あ、食い出した、食い出した。気象灯の与えなかった方は餌を食べますが、気象灯を与えた方は興味なし。そんなに食いつかないですね。その差は歴然です。続いて訪れたのは、結構女性も多くて、まあ、はい、森女というんですか。森女、はい。なんか音しますね。はい、ちょっと一回行ってみます。はい、一体何をやっているんでしょう。あ、どうもお世話になります。あ、どうも。はい、学長してます、古田と申します。どうぞよろしくお願いします。なんかあのね、工務店のおっちゃんみたいな感じですけど。いや、僕も人のこと言えへんのですけど。なんとチェーンソーで丸太を一刀両断。実はこれ、森林科学科の実習なんだそうです。気持ちよかった。木の例えば成分を調べたりだとか、木の組織を調べたりだとか、そういう実習の一環で、まあ、実際に体感するという、そういうのが大切かなと思います。京都府立大学は座学だけではなく、実習に力を入れているのも特徴。枝打ちするために結構高いところまで登らなきゃいけないっていうので、怖かったりとかもしたんですけど、こんなことまでやるんだって。実習で行く山の斜面がまず想像してる角度じゃないみたいな。もう手使ってこう登らんと。どこから大変。普通に山登りレベルなのね。あれ結構最初衝撃でしたね。先生はもうそそそって登っていくけどみたいな。そうそう、あれあれみたいな。外に出ると雨が降ってきました。果物育てたりとか、そしたらね、学内の農園で作業する人を発見。真中の方にサンプル取りますね。あのアンドレ・クルス先生という、はい、もともとはブラジル、はい、今は土壌サンプリングを取れてます。え、土壌サンプリングしてます。
土壌サンプリング、はい、はい、あの土を掘って、はい、いろんなものを調べてる感じですね。そうですね。これ古巣先生の専門は果樹、園芸、木の成長を支える地中の菌や微生物を調べ、ドイツやインドネシアとも共同研究を行っています。食べ物何が好き？食べ物を一番好き、うん、正直あの、マグロ刺身。マグロの刺身。マグロの刺身。あ、大好き。はい、大好き。お邪魔します。そうだ、今日無理言いまして。さて、文学部には大学屈指の人気教授が。京都ってやっぱり掘れば何か当たるもんですか？そうですね、京都、まあ、平安家はもうせっかくですからね、はい、もうずっと地面の中詰まってますから、はい、こちらで研究しているものの一つが土器です。長い歴史がある京都では今もこうした土器が次々に発見されているんだそうです。あのうちの歴史学科はあのみんながあの歴史大好きっていう人が結構多くて、アルバイトとかその調査とかに連れて斡旋してもらったり連れてってもらったりして、多分自分一人じゃできないこととか行けないところに先生についてってもらえるという。京都府立大学は在籍する学生にある特徴が。結構ね、あの女性多いですね。多いです。だいたいうちの学科は6割7割はですね、うん、あ、そうです。女性の割合が6割以上、いわゆる理系女がたくさんいるんです。生徒の人数が他の大学に比べて多分少ないと思って、それだけ、まあ、仲良くもなれるしいいのかなって思います。京都府立大学って一条寺っていうそのラーメンがすごい美味しいところがあって、徒歩30分じゃないですけどそっちの方に行ったりとか。徒歩30分ぐらいなんですけど。いいな。遠いな。まあまあ四捨五入したら四捨五入したら。なんか部活動とかそういう活動とかも学校自体が応援してくれる。例えばなんかポスター貼りに行きたいんですけどとか言ったら学長が相談乗ってくれたりとか。あ、なんか結構少人数制っていうところもあって、すごい教授との距離が近くてお話がする機会が多くて、ご飯とかも一緒に食べたりして。実は京都府立大学は学生に対して教員の数が多く、その割合はなんと3対1。他大学だったらやっぱり教員対学生の数が、まあ、圧倒的に学生の方が多いので、まあ、一緒に食べる機会なんていうのはあんまりないんですけど、うちの大学はその教員一人当たりに対して学生数がすごく少ないのがある意味利点で、そういった点から一緒にご飯食べる機会っていうのはすごく多い。最後に塚本学長が伝えたかったこと。ね、まあ、うちの大学結構というかやっぱり自由な校風なんですよ。これも昔から脈々と受け継がれてきたもんなんでね、やっぱりなんか自由な発想で自由な学問、うん、とあとまあ学生生活ですね、送ってほしいなというふうに思ってます。で、自由から生まれてくる何かがあって、でそれがやっぱりすごい爆発力というか影響力出る可能性がやっぱりありますんでね、うん、僕はそこにかけたいなと思ってます。まあ実践的なやっぱり学問やっておりますんでね、はい、もう面白くないわけがないんですよね、はい、学びをとことん面白がる、この京都府立大学でならあなたが目指す学びを楽しみ尽くせるかもしれません。